皆さん、おはようござです。1時間目の韓国語の文法の時間です。今日勉強するものは何々です、何々ますの意味を持ってるいることで勉強します。あ言えよと言えよのことがありますね。これはベースにつけて使われている何々ですの意味を表す表現です。じゃあでも、この下の方に,あにえよのところのその家よの場合には 何々ますだから違いますっていうことで使われてるものですじゃあここに書いてあるようにあ家用の場合はパチもある時に使うもの家の場合はパチンライドキに使うものでじゃあこの違い形の違いが何が違うか見てみますこの真ん中の方の絵見てくださいかじゃあこっちには点が一つこの家のことは 点が2つっていうこ,と違いますこの部分をよく皆さん間違って書く場合が多いので気をつけてください。じゃあではあこの今日この「家よ,よ」と「家よ」「兄へよ」のことはど,んあどういう形から始まったものかあまずね基本のことから勉強してみます。 じゃあまず、えよっていうものがあります。このえよのものは文章を結ぶこびになることで、それでえよなんですね。でもこのえよはどこにつけるのかっていうことを見ると、名詞に、名詞そのままにえよをつけるんじゃなくて、名詞の場合には、名詞に何かのこびを入れるときには、いだが必要なんです。じゃあそれで、名詞にいだを入れて、このいだのその股間の E いに、 このタを除いた後にコビのことを絵を入れる。この形ですね。じゃあそれと兄だっていうことの場合も兄ダのところでこのタの基本形のこのタのコビを除いてアニのこのニのこの股間の方にコビの絵をくっついて書くものですね。じゃあそれでまず皆さんは絵をっていうこの形を記憶することです。じゃあそれでその今説明したものをこの 単語を書いてみてみると「フェサオン」という名詞に「イダ」というものを入れます。じゃあそれで「イダ」のところから基本形の「タは除いて「イ」がそのまま残った形が「フェサオン」にですね。じゃあそこにこの「エヨっていうこの文章の結びのコビなんですよね。 ののそ栄の養を入れることですじゃあそしたら、フェサワに栄養のことで、フェサワに栄養っていう形ができることですね。じゃあこのところで、うん、ここに栄養がついていることで、イエヨになったことですよね。イイの方に入れたんだから。じゃあだからこのイとエのことを集略して、集略してイで表現することが可能です。じゃあそれで、フェサワに栄養 ということと、フェサオンイエヨ、どっちも合ってる言葉なんですが、この家が家の集略形になるから。でも、韓国ではあ、この部分で実際に使うものは家ヨの方じゃなくて家ヨの方、パッチンがあるものには家ヨの方を選んで使うことで今やってますね。じゃあ、それでフェサオンイエヨって使うことは間違うのかとすると間違いごとではないです。でも、 皆さんが韓国語をしゃべる時に使う時に、えー、言えよっていう言い方より言えよの方がもっときれいな言い方に聞こえたりとかする部分がありますね。じゃあそれで皆さん勉強する時にはパ,ンチパチンがある時には言えよをつけることをこっちの方をまず選ぶことが正しいです。じゃあその次にパチンがないものの時にもオンにーにこのイダの場合はパチン関係なくついて使って たんですよねこのじゃあこのところから見てみるとえよですね。じゃあそれでたを除いた形がおにいになることでえよですね。じゃあそれでおにいえよっていうこと。じゃあこっちももちろんおにいえよっていう言葉で使うこともあります。でも実際に韓国ではこのいえのことパチンがないからこっちはパチンがあること ので EA をそのまま使うけどこのパチンがない時には EA のことを集略したあ形の EA のことでこっちの EA のことを選んで使います。じゃあそれでこの EA の集略形は EA が集略されたら EA になることです。じゃあそれで、えー、皆さんが勉強するときにこういうふうな分け,分けて勉強しますね。じゃあそれでパチンがある場合は イエよ。パチンがない場合はイエよを使っていることです。じゃあそれで見てみると、フェサオンは会社員、スバはクは、うん、果物のスイカ、ハクセンは学生ですね、勉強する学生。じゃあここで、ディウンパチンがあるから家よをつけて、そのままディウンがレジョンして、ハチオンの場合は、フェサオンに家よのことで、スバ、ク記憶パチンがレジョンして、スバキエヨ。ハクセンの場合のイウンの場合は、 パチミユンは横に移動して一番最初の場所に行った時にはあ発音がなくなりますよね。だからパチンの時の発音をそのまま保存するためにこれはレジョンしないです。なので、発イ家ヨの発音になることですね。じゃあそれで韓国で今あ皆さんが勉強する時にはパチンがある時にはあ集落されてない家ヨのことそのまま使うことがあこれが 基本的な皆さんの勉強の仕方です。じゃあそれとパチンがない時にはこの EA の集落形のこの EA の集落した形のイエヨをパチンがない時にはそのまま使います。じゃあそれでおにえよっていうことですよね。おにえよ。じゃあ、タルギ、パチンないからタルギエヨチウゲ、パチンないからチウゲ栄養っていうことです。じゃあそしたらうちの教室の名前の無事栄の場合はどうなりますか 無事ケ、パチないから、無事ケイヨっていうことですね。じゃあ、今度は兄だのことの兄えよのことを勉強してみます。じゃあ、まず結論から言ってみると、兄えよが合ってることです。でも皆さんがね、見たら大体この兄だの場合には、兄にパチないから言えよじゃないかなと思って、兄えよって書く方が結構たくさんいらっしゃるんです。 じゃなので、今回のこの勉強で皆さん、アニエヨで、ニエヨは違うことですね。じゃこの部分を記憶してください。じゃそしたらなんで、兄、エヨは、兄、エヨの方が合ってることで、ニエヨが違うことなのかを説明します。まず、この兄だなんですね。兄だの基本形に、このタを除いた後に、ヨを、さっき言ったんですよね。エヨのこびを入れる。 っていうことで、あに、えよのことを、じゃあ、にとえを集落形になると、ねよになることです。あにえよっていう形ですね。じゃ、それと、えよの、また別のもので、あよ、オよ、へよの、おこの語尾、こび。 あ,ありますねじゃあそのあよおよへよのことで兄だのにがが青や以外のものだからおよがくるんですじゃあそれでこの場合にはイプラスおの集略形はにょようになるからあにょようっていう形もできますこのあにょようっていうこととあにょようっていうこの言葉はどっちもただしいですただしいし実際に使う方も多いではないけれどもいらっしゃいますねだからこの2つは 合ってますでもこれよりこれはもうちょっと少ない,い,い感じで実際にはどっちをよく使うのかっていうすることはこの兄へのこのにとえのことを集略せずにそのまま兄栄養で使うことが多い多くて皆さんが勉強する時には兄よとか姉よ じゃなくて、兄えよのことで勉強しますね。じゃあそれで、えー、この正しいことが兄えよになることです。じゃあそしたら、なんで兄えよのことはできないですかっていうことを、うん、チェックしてみると、まずこの兄のプラスに、このえよが来るものですけど、このいが入ることは、このい存在時代がおかしいことですよね。だぜとすると、このいは何ですかいだのいです。だから、 あこの別の単語が入ってる形になることなので全然関係ないものが入った「イダ」の「イ」だからですよねだにいのがが入る理由がないから「ですよねだからイダ」の方に「えよ」の「こび」の「えよ」が入って「あに」「えよ」になるここですよね「あに」にこの「こび」の「えよ」がつけて「あに」「えよ」になることは正しいなんですけど全然関係ない「イ」が入って「 イエを集落形のイエヨが書かれるのはちょっとおかしいことですよね。だからこれは全く違うっていうことになる話です。じゃあそれともう一つまとめてやってみます。このイエよと、イエよのことと全く同じの意味の方は、イムニだになることですね。じゃあこのイエよのこのイ,イエヨの中に今集落して入っているこのイのこと、イムニだのこのイは全部同じイダのことですよね。こっちのイダ のことでなってるものなので意味は全部同じ意味です。じゃあそこ,ここで見るとじゃあパチンがこの意味だの場合はパチンの有無とは関係ないです。だからパチンがあってもパチンがなくても意味だはそのまま使います。でも言えよと言えよの場合はパチンがある時には言えよパチンがない時には言えよを使います。じゃあそれで회사원イ意味だ 받침 아 때모 입니다. 받딸기 받침 나그 때모 입니다. 그래서 딸기 입니다. 지우기 입니다. 고유 흔히 쓸가운 거도 갈때 입니다. <목소리> 자, 2단이 이대 비웁니다. 노고도대 입니다. 2이 났다. 이거도 자, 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 밑에 자, 니다 아니다. 자, 바 자, 와 아니니 자, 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 오노 자, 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 비 자, 니다 아니니 받침 자, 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 다 자, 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 씁니다. 자, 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 この場合は、何々、ますっていう言葉なんですよね。じゃあ、それでこのすみだのことがくっついてえ使うものなんですが、その時にパチンがある時にはすみだ。そのまま使うんですけど、パチンがない時にはピュンみだだけ使います。じゃあ、それで兄にパチンないから、 アニンニダになったことですね。じゃあそれでアニンニダの意味は違いますということになることです。じゃあそれと分かち書きはしないことですよね。じゃあこういうふうにくっついて書いたりとかすることです。じゃあ家用のこともちょっと見てみます。じゃあ家の場合も家ヨのことも회사원家用、鬼エ,エヨのようにこっちの方が全然手厚いが手厚いなしでそのままくっついて書くことですね。 さあ,あ、これでこの言えよと言えよ。 で、それのことで、まだ、いみだまで勉強してみたことです。じゃあ、これで今日の勉強は終わります。皆さん、最初に、えー、今、基礎と初期のところで、皆さんが勉強するところだと思います。だから、このイえよとイえヨの区別、必要があるのかとすると、必要はありますね。だから、もっと皆さんがね、綺麗な韓国を使うためには、このイえよとイえヨのことをちゃんと守って使うこと、それと、いみだ。 に違う場合もあるということですよね。じゃあそれでその次にまだチェックするのは兄だダのことですよね。兄だダのことは兄、家よではなく兄よエヨのことが正しいということが今日の勉強のポイントです。じゃあ,あまだチャンネル登録をしていない方はチャンネル登録をして一緒に勉強しましょう。では今日も高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。す晴らしいですみだ。즐거운ハローですよ。